写真拡大。広島6対1、中日、10日、マツダスタジアム。勝利の女神が、やっと微笑んだ。3点リードの7回。広島、クノリア連投手、28は無視1、2塁のピンチを迎えた。変に1点をやらない気持ちより、一人と勝負していった。最後は西1、3塁で大島が放った1、2塁間への打球を松山が横っ飛びで候補。最大の山場を切り抜けると、グラブを叩いて喜んだ。1点リードの3回は西に、3塁で阿部を迎え、外角ギリギリに141キロ直球を投げ込んで見逃し三振。前回対戦で一発を浴びている相手を仕留め、主導権を握った。7回6安打無失点で、6月24日の巨人戦以来、6試合ぶりの白星で2勝目。ゾーンの中で勝負していくことを心がけ、ある程度できたと納得顔だ。7月28日の中日戦では勝敗はつかなかったが、7回1失点。その週は大瀬良が登録抹消中だった。大瀬良と同期入団のクノリは、エース不在での6連戦を前に、僕とは全然立場が違うけど、同い年として大地が帰ってくるまで、しっかりとした投球をしたいと意気込んでいた。2人が白星を重ねていけば、チームの上位進出も見えてくる。笹岡監督は気合が入っていたと、クノリの気迫に目を細めた。1年間、ローテを守ったことがない。今年は試合数が少ないけど、守りきりたいと力を込めた右腕。この白星を機に、波に乗っていく。